そうか、こういう気になっていてはダメだな。まずはみんなでできることを考えなくってはな。そうそうそう、そうだよ。みんなでやろう。神も含めて。うん。決して神だけに行かせないように、ね、しよう。フィルモアの人口を300人以上にする。呪い。そうなの？呪い？え、でももう300人じゃない？ほら。320人いますよ。自動的にクリア。おう、神を病に倒れた民をどうかお救いくださいませ。僕も救いたいけどな。いや、祈るだけではダメですね。あ、うん。何する気？彼らを救うためのタウルスの脅威を退けるため、我らもできることを精一杯行います。そんな我々の姿をどうかお守りください。人間たちは神にすがること、すがるばかりではなく、自分の足で立ち歩もうとしています。今はただそれを見守る。僕たちにできることはそれだけなんでしょうか。いや、だって、いや、もう本当に炎の魔法も手に入れちゃったしな。多分僕が行くんだよね。単身で。今の輝きは？もしかして今のは、いや、僕わからない。何？なんすか？何？多分アクションパート行けってことでしょ？このイケメンは？僕だよね。アクションパート行けってことでしょ？違う？そうなんじゃない？そうなんじゃないの？はい。いった。ん？神はあなたに祈りを捧げ続けたあの民は呪いによって命を落としてしまう。そんなのもあんの？嘘。神が尻込みしたから？苦しみの果て、死の間際にも彼には神への感謝と明日への希望を失いませんでした。あんまりこのテキストは見たくないな。でも受け止めなきゃいけんか。フィルモは必ず救われる。そう信じて旅立ったのです。ああ、俺は悔しい。彼にその明日を見せてやれなかった。もう。だからこそ、立ち止まるわけにはいかない。必ず守り抜くのだ。このフィルモアを、僕に言ってないこれ。言われてる気がするな。お嬢様、突然ですが、フィルモアの人間たちは何か伝えたいことがあるようですよ。はい。漁業の開拓？漁業？集中してみるか。おう、神よ。魚取りを生業とする者たちが、さらなる超過を求め、海に出ようとしております。あ、いいんじゃない？お魚大好き。海に出るため、彼らは船を作るらしいのですが、はい。それにふさわしい材料が見つかっていないとか。船ね。なんだろう。鉛とか。ごめんなさい。ちょっと思いついちゃったから。ね。船にふさわしい資材とは、どのようなものなのか。鉛とか。神よ、あなたのお知恵をお貸しください。鉛かな。何？資材を250個。授けるでいいんだ。授ける？受ける？え、もうあるよ。420個。ね。漁業の開拓だよね。授けるって、もしかしてアイテムで渡せってことかな？ちょっと待ってくださいね。ん？なんだ？どうした？神よ、ミノタウルスの呪いは日々その力を増している。このままフィルモアの全ての民が呪いに倒れるのを待ち続けるのはごめんだ。俺はミノタウルスに挑もう。たとえ相打ちになったとしても必ずや奴を倒してみせる。弱気で言うのではない。これはフィルモアの明日を守る決意だ。この光は、ああ、なんかあったよね。何？聞け、ヒロトよ。今、この時、お前たち人間の強き願いが、神の失われた力を呼び覚ました。嘘！そうなの？怖っ。悪しきサタンの魔物、ミノタウルスは神によって、打ち滅ぼされるであろう。
やっぱりか。まさか神がこの地に現れるっていうのか。ごめんね、現れるよ。そういうこと。だからお前みたいなちっぽけな英雄はおとなしく留守番しているんですね。お前がいなくなったら昼間の民が困るでしょ。いや、神がいなくなっても困るんじゃない？大丈夫？そこは。代わりは聞くか、神の。ははすごいな、神様のお出ましか。ちょっとでもなんか盛り上げるなこいつら。全然行く気はなかったけど、ちょっと行ってもいいかなって気持ちになってますね。ならミノダウルスのことはあんたに任せるよ神様。町のことは俺が任されたよ。頼んだぞ。オブジョン様、失っていたかつての力を取り戻しましたね。実感ないっすけど。そうなんすね。僕は信じていましたよ、こんな日が来ることを。さあ行きましょう、ミノタウルスを倒すんです。はい、担がれたな。でも行くっきゃないか、ここまで。ここまで担がれたのも行くっきゃないですよ。そこにあったの？パワースポット、ミノタウルスのパワースポット。いやー、そっか。漁業の開拓がまだですが、とりあえずじゃあ、どっちやろうかな。でも民がでも呪いで苦しんでるんですよね。って言ってる割にはすごい供物をくれるよな。働くな。じゃ、漁業の開拓をとりあえずやってみましょうか。ちょっとミノタウルス飛ばす、待ってて。ごめんね。これアイテム渡せばいいんですよね、多分ね。神殿行くのかな。今私たちから祈りはございません。ないんかい。こうして暮らしていけるのも神様が守ってくださるおかげです。いや、これ今やってるよ。あ、授けるある。なーに、こっからだった。授けるよ。なんだよ。こっからね。はい、授けまーす。神を、あなたのもたらした。わー難しい、これ何 H でいいのかな。ちょっと待って、H でしたね、やっぱりね。H、 自信を持って読むのも大事かな。合ってたからね。とりあえず書いてみようっていうね、答案に。白紙で出すよりいいよってね。この心意気が大事ですよね。船が完成いたしましたよ。船を使って、漁師たちは海に出ることを始めました。はい、彼らは海岸で珍しいものを見つけたそうです。この品をヒルモアの民より捧げます。いいの？もらっちゃった。なんだろう、貝かな。貝殻、綺麗な魚体の貝。漁業の開拓クリア。ああ、経験地点に入れました。でこのイケメンは僕。これでいいんですね。これ何もらった？なんか捧げますって言ったけど、綺麗な貝殻もらったのかな。じゃあちょっと、待ってましたのミノタウルス、飛ばしに行くかな。よし、ではですね、神の覚悟もね、決まったところで行こうか。アクト2でいいか。はい、資材が気になるな。この辺はちょっと貧乏症だからな、ちょっと気になった。せっかくもらったもんだからね。よし行こう。アクト2へ挑戦するためにワールドマップに移動しますか。はい、ワールドマップ、はい。あ、一旦ここ行くの？なるほどね。より上に行くんだ。この辺ももう、ね、待ってるんですよね。神の救いを。行くか、じゃあ。アクト1。これか。アクト2に挑戦します。はい、これですね。じゃあ行こう。さあ、勢いをつけて、ひねりを加えて、穴に落ちる。いいよ。お、
洞窟ですね。で、光が差し、英雄が誕生、勇者。ご主人様、大事なことをお伝えに参りました。はい。わざわざどうも。人間たちの信仰が高まったことで、新たなる能力が解放されたようです。それは、魔力結晶によるご主人様の力の解放。はい。この能力によりオクジョン様はより強大な力を手にすることができるでしょう。具体的に説明してくれない？できれば図とかで。魔法なのかな。ちょ、あ、久々、調べるくん、調べるくん、敵を倒した時にパワーアップの源である、あ、こういうのが出てきますってことか。魔力結晶がドロップするようになりました。はい。魔力結晶を獲得すると左上の魔力結晶ゲージが増加。左上の、あの光ってるやつかな。マルケ賞一定数貯める、集めることで能力が5段階にパワーアップします。5段階すごいな。ルフィですらギアフォースなんだよな。5段階もいっちゃうんですね。パワーアップ効果1段階攻撃力プラ20、2段階魔法攻撃力プラ20、3段階攻撃力プラ50、すごいな。4段階魔法攻撃力プラ50、はい、5段階プラ100、ん？死亡時に1回だけ復活、すごいな。神の力やばいな。火をなかったことにできるじゃん。こいつ何、強くない？ちょっと、あ、逃げんな。これか、これね。で、魔力結晶をちょっと溜めていこうかな。下でいいんですよね。どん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 下に。で、お、なんだなんだ、全然見てなかった。魔力結晶の方見てた。やられた。うわぁ、人間の骨だ。やだなぁ、そういうの見たくない。あ、お、調べるくん。黄色ボタンで魔法発動。あ、そうなんだ。長押しで魔法選択。あ、はい、そう。わかりました。魔法は MP ゲージを消費します。うん。MP ゲージの最大値は各地に隠されたスクロールを獲得することで増加します。スクロール、どっかで見たことあんな、あの魔物。なんか見たことあんだよ。ちょっと、まだ足に使ってみるか。待って待って待って、なんだなんだこいつ。こいつ天使の像の隣に、これも食べかけのリンゴ。そう、一回魔法ってみようかな。魔法あれですね、炎の魔法ですよね。水に入るの、ちょっと待って、水だとジャンプしづらいとかないのかな。こいつうまいな。いた、くっそ、コンボ食らった敵に。あいつうまいな、諸葛亮だな。魔法魔法魔法と魔法魔法、ああ、今長押ししちゃった。あ、こうやって選べんのね。他にもこんないろんな魔法があるよ、今後手に入れられますよってことか。はい、かしこまりです。ちょっと魔法打ちたいな。うん、ポップか、楽しみは。うわ、なんかすごい気持ち悪いのがいるな、上に。よいしょ、逃げるな、逃げる人がいる。攻撃力プラ20、すげえ。ほら、ここ人間の骨があるよ、もう。君か？こいつ。上に行ってみましょう。こいつがアゴイル、ガーゴイル。ガーゴイル美味しいな。魔力結晶、ね、2つ落としてくれましたね。立てかけのリンゴをゲットして体力を回復。人危ない。こいつ、こいつ。ちょっとあれですね、今回、危ない！今回あれですね。ちょっとこう、迷路っぽくなってるな。よいしょ。おお、3つ魔力結晶。岩の中にもある。こいつうまいんだよな。届く？あ、よくわ、すごいな。下がった。あ、こっちが行くと下がるな、こいつ。ほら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 。こっちに行くと？こっちに行くと、詰めてこない。こいつ、今、キムがチャンスだ。あ、こいつ、こいつ。魔力結晶ゲット。オッケー。何の音だ？危ない。こいつはもう勝利。こいつ。岩壊すと魔力結晶出てこない。これがね、厄介ですね。この、弧を描く攻撃。なんだ？あー、MP か。もったいないな。やっぱ一発撃っておくか。いやいや、でも楽しみにやっぱ取っとかなきゃいけない。ガラなー。よいしょ。はい、はい。あー、美味しい。魔力結晶。おー、魔法攻撃プラ20。強いぞ。敵は率先して倒していった方がいいですね。ちょっと待ってくださいね。あの上。
おいしょ、はい、はい、強引突破か、強引だな、強引くしかない、よしよし、あー、強引いった結果これだよ、こいつ、あー、ダメだ、ダメだ、神自分は見失ってる、ダメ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 、危ない、やばい、トンクがやばいやばいやばい、壁掛けのリンゴでいいからないかな、あれ、うわー、なんだろう、ちょっと待って、他にもこの門ありましたよね、上にも来ちゃったな、上2パターンあんの、うわー、選択を強いられる、こういうのってね、当たりを引いてもねダメだし、外れを引いてもダメなんですよね、いける意味わかるかな、初めに当たりを引いちゃうと、あの外れが大きいの、あいつ、あこれか、スクロール膜線 MP を変え、おうおう、これがパワーアップ、上限がパワーアップするんですね。なるほど。はいはい。HP と MP の。話の途中でしたね。当たりを引いちゃうと、とか RPG とかであるんですけど、二択、選択を迫られて、うん、正解のルートを初めにやってしまうと、あっちのルートは宝箱がじゃああったのかなとか思っちゃって、正解のルートを引いたのに喜べない自分がいるんですよね、うん、だから初めにはこっちから行ってみよう、こっちから行ってみよう、うん、多分こっちは間違いのルートだと思うんですよね、宝箱ルート、ほら空、何、嘘、待って、進んじゃうのもどうかと思うぞ、なんだ、じゃあ、これ下落っこったら持ってこれないんじゃない、じゃあ何、上がこっちが正解のルートだったの、うわ気になる、どうしようどうしよう、ちょっと一回戻ろうか、戻れない、さあ何行くっけないのか、うっそだろ、あこれもう絶対上がれないじゃん、うわ今度はさっきのルートが気になるな、危ない危ない危ない、あぶない、これジャンプするこいつ、忍者じゃんこいつ、ちょっと待って、あ、回復アイテムください、危ない、これスクロール、スクロール、よいしょ、うん、体力と魔力の上限アップ、うん、よいしょ、あーヒットポイントが心もとないな、危ない、ちょっとヒットポイントの回復アイテムちょうだい、んこれかな、食べかけのリンゴありがて、よしよしよし、ちょっと当たらないようにね、いかなきゃダメだよ、なんか下手に体力があると、ちょっと特攻みたいな感じにエンジンが入っちゃうんだよね、うん、スイッチがそっちに入っちゃうから、一機しかない、一機しかないと思う、危ない、こいつ敵をしっかり倒していかないといけないからね、うん、オッケーオッケー、いいよ、魔力結晶もどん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 、なんだ神がオーラに目覚めた、あ、攻撃力がアップしたからかな、こいつ、いやーすげえ、ナイフすごい投げてくるな、いやいいところいるな、オーラ、よいしょ、はい、魔力結晶、魔力結晶起こった、僕はこっちだけいかないからな、よしよし、天使の像を壊すと食べかけ、天使は多分食べかけたんでしょうねあれね、うん、リンゴ好きだよな天使な、今頃何してんだろう、テレビ見てんのかな、寝そべって神頑張ってんのに、こいつやつ当たり、いいぞ、魔力結晶を3つ手に入れる、さあこれガーゴイル、だ騙されちゃいけない、ね、天使の像じゃないからね、ここを壊して魔力結晶、はい、階段の上から狙ってんな、こいつ、よしいいぞ、はい、オーケー、お、すごい、いいぞ、体力を大事にしてきた甲斐あって、満タンまでもう少しですね、うん、右かな、階段を上っていく、あ、こっち入っちゃっていいのかな、はい、おーっと待って、なんだこいつ、危ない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 、何こいつ、ビビンだ、やばいやばい、こいつやばい、あ、待って待って、落ち着け、初めましての敵でも落ち着け、おーしよし、倒せる倒せる、そう、初めましての、なんだ、びっくりした、急にコントロールが効かなくなった、よしよし、今の強敵だったんじゃないか、おーしょ、
お、1000ポイント。うん。いいぞ。オッケー。さあ、先に進んでいきましょう。ちょっと待って、ね。こいつの声が聞こえてやだな。危ない。危ない。こいつ。こいつ、こいつ。よしよし。これ倒したね。マルケーションゲット。おーっと待って。危ない。いいとこにあるな。よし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 。あ、届くぞ。道も長くなったか？そんなことないか。気のせいか。いいぞ。よいしょ。こっちでいいのかな？危ない。はい、はい、ない。攻撃力すごいやっぱ上がってますね。危ない、なんか落ちてくる。おい。月間住宅。やめとけ。なんだ？卵、なんだこれは。おー。何今の赤いの？こいつ！ガム！ガムか！ガム！ガム！お、ガム！危ない。あ、こいつ自体にはダメージ判定なしか。ただのトラップ。ダメだよ。なんだろう、危ない！紙に包んで、ゴミ箱に。いいぞ。よいしょ。よし、体力マックスだなぁ。よし、こっちでいいのかな？進んでいきます。いいとこみんな。届かない。あ、届いた。ギリギリ届いたな。よしよし。よいしょ。あー、なんだなんだ。なんだ、針あったのこれ。宝箱に目がくらんで、針を見落としてたな。よしよし。これで、またガムゾーンね。ちょっと待って。いちご味。赤すぎだろ。あれ、口なんか切っちゃったんじゃないの？あ、危ない。口なんか噛んじゃって、ね、ガムと一緒に。よいしょ。はい、オッケー。危ない。一貫住宅、おーっと、いてちょ、もう一回、待って、すごいコンボ落ちてくんでしょ。もう、分かってるよ。二度目はないよ。危ない。再生機能があった。うわー、もうせかされて、また当たった。すごいな、これ設計者の思うままに今、ね、やられてますよ。よいしょ。でも、ちゃんとこうバランスよくアイテムもね、置いといてくれてるんです。痛い。お尻に刺さった。こいつ。よし。上でいいんだな。でしょうよ。危ない。ちょ、あ、なよしよしよし。待って。いい位置にあるな、ほんとに。これ。よいしょ。回復アイテムが。よっしゃ、来た。マックスですね。なんか魔力なんちゃら。うん。マックスですよ。これが真の力か。金色に輝いてる伝説ですね。よーし、行くか。ん？よし、セーブポイント。なんか僕、長年ゲームやってて、なんとなくわかるんですけど、次、ボスじゃない？これ。そんな気がする。ほら。でしょうよ。うわ、でかー。おー。投げてきて。おお、そうやって避けようよってこと？でっかー。魔戦かなの銃を、ミノタウロス。ちょ、まずは様子見か。危ない。え、そこで曲がんの？聞いてないよ、それは。あ、見えないな。ちょっと待ってください。バックステップだ。そうだ。バックステップ。魔法もできる。一発魔法打っとく。すごいぞ。魔法打っとこう。魔法。これだ。なんだ？そんな前方飛ぶの？痛い、危ない、死んでしまう、死んじゃったよ。なんだこの光は。あ、そうか、パワーアップするって言ってましたもんね。パワーアップじゃない、回復するって言ってましたもんね。ゴリ押しか、ゴリ押しじゃ無理か。いや、無理だ、ゴリ押しじゃ。え、どうした、なんか、なんだ、チャンスか。うおー、なに、すごい怒ったのか。ごめんよ。下行って上。ああ、落ち着け。大丈夫。スーパーアタック、ダメだった。難しい。やられたなぁ。あ、こっからか。ちょっと待って。待って、4機？待って。考えろ。斧は避けられる。ジャンプしたら大きいのが来る。魔法は前にしか飛ばない。これはもう頭に今入った。経験を積んだ。いいぞ。
じゃあ行くか。行きましょう。はい。あ、2戦目。2戦目ですよ。うん。やっぱ体力満タンだよね。ずっとも休んじゃった。もう戦闘態勢？やっぱり魔法で、魔法打っとくか。こっから魔法を打っておく。お、いいぞ。もう一発。いいぞ。に避けられた。頭もいい。やばい。バックステップ。バックステップ使っていこう。そう。危ない。これジャンプで避ける。はい、はい。で、これは避けられる。ジャンプ攻撃、斧を投げる。斧を投げる攻撃。ですね。なんだ。叫んでんの分かんねえな。ちょチキンプレイでもいいよ。ちょ見えたら魔法を投げる。でジャンプで受ける。あと動くか。でここがバックステップ。受けられる。あぶあぶつかってもダメなんだな。回り詰められちゃうと怖いな。危ない。危ない。魔法まで使える。はい、ちょっと待ってね。はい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 。遠くで聞こえんな音が。遠くで音鳴ってんな。ずいぶん離れたな。神腰が引けてるな。待ってね。これアクセル使っちゃダメ。そこでな、間違えてる、間違えてる、いろいろ間違えてる。ほら避けられた。すごい頭いいぞ。ここもダメージ判定あるんだよね。はい。でその後斧を投げてくる。でその後またジャンプ攻撃、あとまた斧投げてくるんじゃないか。ここでバックステップ使って後ろに行って、これ受ける、受けられない受けられない。で神の力、はい、再びで受けんじゃん。この後こいつ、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 あやばい。その間に魔法、もう一回魔法倒せ倒せ。よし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 。楽勝だったなぁ。大したことなかったなぁ、ミノタウルス。いやぁ、楽しい。これ楽しいぞ。あ、この笑顔。おぉ、でもあの男の人はいないんだよね。ミノタウルスの呪いが書き消えた、書き消えた。神の勝利を称えましょう。はい、称えて、大いに。うん。やってくれたな、神様。言ってますね。うん。俺の生きたあの時から、随分と時が流れてしまったが、うん、何百年だっけ？やっとこの地に平和が訪れたんだな。はい。俺はこの地に留まり、フィルモンの民と共に、尊い人の営みを守り抜こう。そうね。ここの領主として頑張っていけよ。だが同時に俺は神を助けるべき英雄なんだろう？うん、そうよ。言ってたね、天使が。その通りです。神がお前を必要とするとき必ず来る。お前の持つ英雄の証、王の宝玉を捧げなさい。合ってるかな。その輝きがお前と神と結ぶでしょう。うん。そうなの？あ、わかった。もちろんだと思う。宝玉、あれ、なんださっきの、なんだ、ずっと前に来た、あの、宝石か？君から出てきた。あれ何？ LINE 機能もあんの？え、王に、を従えし神。おこじょん。俺の持つ宝玉を捧げよう。はい。これか。性欲の英雄ヒロトの武はいつでも神と共にある。そうなんだ。誓い、クリア。あ、これゲットしたんだね。はいはい。王の星座が刻まれた黄色い宝玉。はぁ。宝玉で合ってる今更だけど。お、このイケメンは？あ、僕だ。レベル上がった。はいはい。いいぞ。レベルが上がりましたね。やったなぁ。どこを見てるんでしょうね。毎回毎回、こいつは。もう神よ、フィルモアの地を脅かす脅威は消え去りました。脅かす脅威は消え去ったって。脅かす脅威、頭痛が痛いみたいな。どうか、あの地にも
フィルマのような安らぎをお与えください。うん、あげるけど、この他の地に持ってもすごいね、これね。うん、似たような感じに並べやがって。もうここの人間たちにはもう神の手助けは必要ないみたいですね。なんか寂しいな、それ言われちゃうのも。さあ、お子さん様、新たな場所へ向かいましょう。まあそうだよね。ああ、それでもうやっていけるってね言ってますから。うわ、踊ってんじゃん。いやー、見て回るか、僕が作った街ね。ここだよ、ここ。うん、作ったな。なるほどね。この大きな穴はもね、残ったままなんですね。うん、じゃあ他の地に行くと書いてあったので、一回天空城に戻ってばいいのかな。